こんにちは。つい先日この M1 MacBook Air と M2 MacBook Air で重めの動画を編集したり書き出しすると、まあ、差があるのかどうか、まあ、快適にできるのかどうかという検証動画を出したんですが、まあ、あのコメントで、まあ、私はそんな重たい動画編集なんかしませんけど普通の使い方でどうなんですかっていうコメントをいただきました。まあ、確かに普段からそんな重めの動画をガリガリ編集している方ってなかなかいらっしゃらないかと思いますので、今日はまあごくごく普通のアプリケーションをたくさん立ち上げて使った時に、まあ、快適に使えるのか、 M1 と M2 のこのエア違いがあるのかどうか、まあ、その辺をちょっと検証してみたいと思います。まあ、普段の使用環境をちょっとお見せしたいと思うんですけど、まあ、こんな感じで、クラムシェルモードにしてそれに 4K モニターをつないで、であとはですね外付けのディスク SSD1 個2個つないだりとか、まあ、あとハブをつないだりとかして使っています。作業量が多いとき、作業量というか、まあ、いろんなことやらないといけないときはこういうふうに開いて2画面状態にして作業しています。という感じで、これ M1 の MacBook Air 最安値バージョンで、まあ、ありったけ普段使いそうなソフトを開いてみました。 Google Chrome、Safari、それからメーラー、メモ、Zoom、LINE、それから Music、 そしてオフィス系の Pages と Numbers、 さらにこの Activity モニターも開いています。まあ大して使わないとは思う、大してメモリー消費しないとは思いますけど、こんだけ開いています。 Chrome はメモリー消費がまあ激しいとかよく言われてますけど、タブを6個今開いています。でさらにサファリ、まあ、サファリはタブが3つ開かれています。でオフィス、このなページスでちょっと文字でも打ってみましょうか。まあ、何のストレスもなく動きます。でアクティビティモニターをちょっと見てみましょう。現在のアクティビティモニターでスワップが596メガ発生しています。これ M1 なんですけど、まあ、とにかく何の問題もなく何のストレスもなく使えます。画面の切り替えも非常にスムーズです。 YouTube も楽天カードマンも何の問題もなく開くことができます。非常に早いです。タブの切り替えとかも問題ないですし、例えばまあ、これヤフーニュースとかもね、スクロールとかも非常にスムーズにスクロールすることができています。でこれもちろんこっちを閉じてクラムシェルモードにしたところで何も変わりません。ちょっと音楽でも聴きながら、じゃあやってますけど、これもまあ、この何にも負荷がかかってる様子はありませんね。スワップ500メガですけど、まあ、1ギガの半分でっていうことで、まあ、何のこの程度であればスワップされしてるのかどうかも分かんないです。まあ、M1 の SSD はかなり高速なので、まあ、やっぱスワップが発生してもね全然あのストレスを感じません。じゃあどのぐらいやると動きが重くなるのかちょっと試してみましょうか。これにさらにファイナルカットプロを立ち上げてみます。非常にスムーズにスキミングできます。4倍、8倍、16倍、まあこのぐらい動かしても全然ストレスは感じません。で今のメモリープレッシャーちょっと若干黄色になってますけど、スワップが2ギガです。もう何の問題もないですね。でまあ私の今までの経験からして、これでさらにフォトショップを立ち上げて、ちょっと今こうやってやると若干引っかかりが発生する。あ、もうしなくなりましたけど、あ、ちょっと早く動かすとついてこれない時とかありますね。これはレイヤーが50枚ぐらい重なってる非常に重たいファイルなんですけど、あのこんなの開いたりすると、まあさすがにちょっと重くなってきて、でスワップが7ギガとか発生しています。でまあこれでもそうですね、画面の切り替えがちょっと重くなってきましたね。正直まあここまでやらないですね。あの別にアプリ閉じればいいことなので、動画編集中にね音楽聴くのもなかなか難しいですし、フォトショーとファイナルカットプロ別に同時に使う必要もないので、気になる場合であればその閉じればいいだけなので、まあ、あくまでここまでやるとさすがにちょっとこう重くなるかなっていうレベルです。まあ、それでも同時にネットの閲覧なんかはもう何の問題もなくできます。
これでね、動画の書き出しとか始めるとさすがにね、ちょっと重くなります。今スワップ使用域が8ギガになっています。搭載されているメモリーと同じだけスワップが発生してますけど、まあ、それでもこのぐらい動きます。ちなみにですけど、全く熱くもなんともないです。あったかくもないです。このぐらいだとちょっとほんのりここが暖かい程度ですね。もともとファンがないので、まあ、自然放熱しかできないんですけど、ファンが必要ないぐらいの発熱しかしてません。非常に静かに作業できるのもエアーのいいところかなと思います。じゃあ問題のこの M2 どうでしょうか。 SSD が遅いという噂の M2、 同じようなことをするとどのぐらい差が出るんでしょうか。じゃあちょっとね、まあ、全く同じとは言えませんけど、なるべく同じような環境を再現してみたいと思います。まあ、ロジクールのマウスね、ボタン一つで切り替えれるんで非常に便利ですね。 M2 MacBook Air でも同じようなアプリケーションを開いてみました。Google Chrome ですね。これはタブが6個開かれています。それから Safari、メーラー、メモ、Zoom、LINE、Music、そして Numbers と Pages というオフィス系のソフトも開いています。しかも今2画面です。こっちのモニターは 4K で今表示しています。この状態で M2 でじゃあどうなのかというとですね、まあ、何のねストレスもやっぱりないです。非常にスムーズです。アクティビティモニターどうでしょうか。スワップの領域が今600って出てますね。600メガぐらいスワップが発生しているようですが、そんなこと全く感じさせません。昔の、まあ、昔からパソコン使っている方ならご存知だと思うんですけど、やっぱ4ギガとか昔の8ギガと、まあ、8ギガぐらいあればいいんでしょうかね。4ギガの Windows のちょっと古めのパソコンとかで、しかもハードディスクドライブだったりすると、もうスワップが頻繁に発生すると、もうカリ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 言ってずっと待ってないといけないような、そういう遅さをひょっとするとイメージする方もいらっしゃるのかもしれないんですけども、今もう全然なんかそういう世界ではなく、もう次元がね本当に違っちゃってますね、これね。じゃあどのぐらいやるとカクつくのか、ちょっとね M2 の方も試してみたいと思います。音楽をじゃあちょっとかけながら、さらにファイナルカットプロを立ち上げてみましょう。まあ、この状態でファイナルカットプロを立ち上げてみました。先日公開した 4K の動画ですね。15分の動画なんですけど、これで今スワップが3ギガぐらいね発生しています。まあ、バックグラウンドでレンダリングとか多分してると思うんですけど、じゃあ2ギガぐらいスワップ発生してるんで、じゃあこれでどうなのか、実際どうなんでしょうか。他の動きが悪くなるのか、全然何の影響もないですね、やっぱりね。このアクティビティモニターを見ない限りはスワップが発生していることすら気づかないですね、おそらく。そのぐらい快適に使うことができています。これで動画の書き出しとかを始めちゃうと、おそらくかなりね遅くはなります。まだこれこの間の動画みたいになっちゃいますけど、例えばこの 6.7 ギガの動画の書き出しを始めるとですね、それでもスワップ使用領域 2.4 ギガぐらいしかね発生してません。まあ、相当負荷かかってるとは思う。あ、3ギガになりました。だとしてもですね、本当スムーズです。本当にスムーズに動きます。まあ動画の編集書き出しなんかしないよっていう方に向けての今回動画だったのに、またこんなことやってますけど、このぐらい重たい作業をさせても、まあこのぐらい動くということをね見ていただけたと思います。まあ、このぐらいやると若干ねこの辺が暖かい、ほんのり暖かくはなっていますが、暑いようなレベルでは全くありません。ということで、まあ、今回は、まあ、普通の使い方で、まあ、いろいろ、まあ、アプリを落とすのがめんどくさいから開いた状態で使うこともあると思うんですけど、その状態でメモリーが8ギガだと足りないのかどうかっていうことを、まあ、お見せできたらと思って動画にしてみました。どうでしょうか。まあ、これを見て、まあ、
やっぱり16の方がいいかなっていう方はもちろんそれでもいいと思いますけど、まあその分値段も上がりますので、例えば SSD を256から512に倍にするだけで28000円かかります。でメモリも8ギガを16ギガにすることでまた28000円かかります。つまり56000円かかります。そんだけ払うんだったらもう iPad 下手したらね、安い iPad も買えてしまいますからね。例えばこの内蔵の SSD を256から1テラに増やそうと思うとプラス56000円かかります。外付けであればね、これともともとある256だから、まあ、1.25 テラにするのにプラス1万、まあ、数千円しかかからないんですけど、外付けだとそんなにかかってしまいます。だからといってアップグレードを 別に否定するわけでも何でもないんですけど、まあ必要に応じてアップグレードすればいいんではないかと思います。まあ、Apple も時々ねなんかやらかしますけど、やっぱり優秀な開発人の方々がね、何十人も何百人もで何年もかけて開発してテストしてそれから出してくるので、まあ、そんなにね外れ、大外れっていうものを出すと、まあ普通に考えるとあまりないかなと思いますので、だから最低スペックで買ったとしても、まあほとんどの方っていうのも難しいですけど、まあ、通常の今お見せしたような使い方をされる方であればもう何の不満もなくしばらく使えるんじゃないかなと思います。まあ、M2 どころか M1 の Mac でもね、本当お見せしたように何のストレスもなく使うことができます。できる限り安くしようと思うんであれば M1 の MacBook Air の最低スペックのもの、まあ今 GPU が7コアっていうのがないので8コアになっちゃいましたけど、 M1 の一番安いモデルでも当分の間ね何の問題もなく使うことができるんじゃないかなと思います。ということで今日はこの一番安いバージョンの M1 MacBook Air と一番安いバージョンの M2 MacBook Air で、まあ、メモリーが8ギガしかないんですけど普通のアプリケーションがどのぐらい快適に使えるかっていうのをお見せしました。まあ、参考にしていただければ嬉しいです。まあ、これからも M1、M2、MacBook Air 関連の動画もいろいろ出していこうと思いますので、チャンネル登録もぜひよろしくお願いします。じゃあ今回もご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。